雑談です。最愛です。ハラセンということで始まりましたハラセンラジオ、陣内智則の面白い方原田専門家でございます。この番組は日々私が見ちゃったもの、聞いちゃったもの、食べちゃったもの、飲んじゃったもの、そして言っちゃいけないことなんかを話しております。ぜひチャンネル登録と高評価よろしくお願いしますということで、昨日は何をしてたかと言いますと、打ち合わせがありまして、何にもないと思ってたんで、打ち合わせがあったのを忘れてまして、急いで駆けつけてやってきましたが、これといって、何か変わったこともなくやっておりますが、帰りに豚汁リベンジをしてきまして、下北の豚汁屋のこの野郎と思ってね。それで豚汁、僕が一番今まで食べてきた中で一番うまい豚汁はここしかねえだろうっていう、新宿西口のとんちんかんの、とんかつ屋さんなんですけども、そこご飯と豚汁がおかわり自由なんですよ。で、一番安いメニューはイカフライだったかな。イカフライとあれです、神カツといってね、ペラペラのとんかつがあるんですけど、それが670円だったかな。なんで、700円でもう本当にたらふく食えるんですよ。ご飯と豚汁だけで十分なんで、なので、何かご飯と豚汁だけってメニューがないんで、何か頼まなくちゃいけないから、とにかくここの豚汁がうまいんですよ。本当にうまくて、それだけを食べに行きたいんですけど、なかなかね、とんかつってヘビーじゃないですか。だから神カツってね、本当にペラペラの、もう衣だけ食ってるのかっていうぐらいのペラペラのあれがあるんですよ、とんかつが。でそれが僕好きでね、なんて言ったらいいのかな、ハムカツみたいな感じ。ハムカツではないんですけど、薄い豚肉を揚げたとんかつがあって、衣がうまいんですよね。でソースも甘口辛口とあって、それを僕はいつも両方かけてミックスして、でキャベツにはドレッシングがついてるんですけど、ドレッシングがかけずにやっぱとんかつソースでキャベツを置くんですよ。で豚汁とご飯で、このね、豚汁とご飯おかわり自由なのはいいんですけど、ご飯がとにかく量が多いんですよ。半ライスでっつっておかわり言っても、もうほんと普通の1杯分ぐらいは出てくるんで、なかなかこう腹ペコペコにしていかないと挑めないんですが、おかわりする必要ないんですけど、豚汁はね、とにかくうまい。だからもうその豚汁だけを食べに行ってきました。いや、とんちんかん最高ですよ、本当に。ぜひね、新宿西口とんちんかん、ちょうどね、松屋の裏だから、ヨドバシカメラの裏の松屋の間の路地を入ったところにあるんですけども、2階に上がって、でそれ席着く前にもうメニュー決めとかないと席着かしてくれないんで、下にメニュー出てるから、そこで、今日は何食おうかなって決めてから、入り口でメニュー決まってますかって言われるんでね。でメニュー言って、で狭いお店なんでね、相席になることが多いんですけども、そういったとんちんかんの豚汁、これ本当にうまい。本当に一番うまい豚汁だな。だからあれだけ食いに行きたいんで、本当に僕はいつもとんかつ食うか神カツ食うか、あとね、カニクリームコロッケとかね、生姜焼きもあるんですけど、食べたことないんですよ。とんかつ屋で生姜焼きってないって思っちゃうんですけど、でもメニューにあるってことはね、そら絶対うまいの分かるから、何回かね挑戦しようとするんですけど、でもやっぱとんかつだろうと思ってとんかつ食っちゃうんですよね。そこなんとか頑張って頑張って生姜焼き原田専門、まだねこれラジオトークで生配信しながらやってるんで、あれです、こんばんは。今日は遅くなっちゃいました。砂時計さんこんばんは。それからヘリクツさんね、原田専門家さん、知っていただけているようでありがとうございますということで、昨日はそのとんかつを食っておりました。で
まあ金曜日金土と僕いつもとんかつを食う、なるべくとんかつ何々カツを食うようにしてる。それは土日に競馬をやるから験担ぎをしてるんですけど、まあ今日の競馬はもうすっからかんになりました。明日の菊花賞を頑張っていきましょうという感じではあるんですが、まあドラマの話いきましょうね。見ましたですわ。というか最愛ね、もう恐ろしいドラマというか、吉高由里子のこの怪演というか、まあね、恐ろしい。内容も結構複雑というか、同じようなドラマでね、真犯人フラグ、同じようなドラマというか、真犯人フラグもまあ犯人探しのドラマで、この最愛もね、結構これどっちの話も両方見てるから、どっちだったっけってなっちゃうんですけど、砂時計さん、はじめまして、ありがとうございます。どっちなんだってなっちゃうんですけど、最愛ね、TVer で都合第2話を3回まあ、流し見2回ちゃんと見ようと思って流し見1回の3回見てるんですけど、全然こう内容が入ってこないというか、こう15年前の大学生時代に起きた事件と現在の、製薬会社の社長になってバリバリになって働いている時ので起きた事件とかこう何かつながっているぞと、この吉高由里子の周りでは何かきな臭い事件が起こっている、お前が犯人じゃないのかな。しかもその大学生の寮にね、陸上部の寮で一緒にこう恋を育んでいた人がなんとこう警官になっていると。でそこから捜査をね、受けるというね、これなかなかドラマとしても面白いんですが、まだ犯人が分かんないですよ。誰がやったんだろうね。吉高由里子が怪しいんだけども、でもなんかアリバイがあるぞ、どうなってるんだっていうところが、まあね、タイトルが最愛なんで、これ結局この2人は結ばれんのかなとか思いながらも、吉高由里子の弟がねいないんですよ、現在ではね、行方不明になってて、で2話ではその弟の携帯でこう衝撃的なところが撮られているというのがこうね一番の盛り上がるところなんですが、まあどうなってしまうね。お父さんも怪しいでしょ。まあお父さんが一番怪しいんですけど、でお父さんがいないんでどこに行っちゃってんのかなって感じで、これは誰かをかばうためにみたいなところで、じゃあ誰を一体かばっているんだっていうところがね、このドラマのポイントになってくるのが、しかしねややこしい、まだまだわからないことが多すぎて、どうなっていくのかなっていう話ではあるんですが、ね、しかしまあ吉高この怪演っぷりというか、犯人っぽい振る舞いというかなねえ、で結局これ犯人じゃないとは思うんだけどと思わしといての犯人なのか、意外に薬師丸ひろ子が全部こうね裏で牛耳っていたり、いやどうなんだろうなとか思ったり、他に怪しい人は誰だろうな。まあ大学生時代の過去のね、同級生ってことはあるのかな。でもそんな怪しい素振りをしてる人はいないんだよね。こうわかんないですね。まあ現在のサダナビジネスサービスの社長ね、あれは顔つきがすごく怪しいんで、顔つきが犯人顔してるんですけど、これ過去にまだ出てきてないんで、これがひょっとしたらってね、どっちから本当の犯人が現れるのは過去のドラマ部分なのか現在の部分なのかでね、これ結構ややこしいドラマなんですが面白いですね。面白い。それから佐久間由衣さんってこの間何でした
ドラマに出てたじゃないですか。もう忘れちゃったよ。小芝風花さんと何でしたっけ、昔は綺麗だったかなに出てた恋敵、友達であり恋敵であった役で出てたんですけども、料理プロデューサーレストランプロデューサーみたいなね役で出てたんですけども、まあ職を変えて今刑事で出てるっていうねいうのも、まあ刑事役の方が似合ってますよ。かっこいいんでね、なんか綺麗なお姉さん役っていうよりもコツコツとというかね、こう真面目なというかね、色気を出さない感じの方がこの方はいいなと思いながら見ておりますがね。いや、これは本当まだね、3話の予告でもうまだ全然わかんないね、どうなっていく、どう転がっていくのかね。すごく不思議なというか興味深い、何回も見ないと理解できない、まあ頭が弱いんでドラマが始まっておりますね。これはどこだっけ、 TBS なんてパラビだね。パラビで、見逃し配信全話見れて、TVer では1話分先週分が見れますんで、ぜひね、これはなかなか難しいぞ。だから難しいぞというのは、そのオチというか犯人をねどうするんだろうっていうのがね、どう裏切られるのかというのが楽しみで、結局弟がやったんじゃねえのとかなっちゃったら、これはそれでちょっとねとは思うんですけどもね、どうなんだろうと思うのが、いやでも子供だからね、15年前はとか思いながら、まだまだわからない最愛、2話目の話でありましたといった感じですか。はい。いやしかし弟が怪しいわ、弟がね、ちょうど時間となりましたという感じでね、ライブだとこれ30分までいけるんで、この後も続けますが、YouTube 用の方はここで一旦終わりにしまして、ライブはだらだら取り留めのない話を続けていこうかなと思いますわ。といった感じで、ぜひチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。この後ラジオトークはおまけ部分がありますよと。はい、ありがとうございました。